その場所の空気感っていうのを体感してもらうっていうものがライブの醍醐味だと思います。見てくれる人がいて成立するものなので、お客さんが一番大事だなと思います。ライブっていうのはリスクとか本当に変えなきゃいけないチャンスがあるからこそ、成功した時の感動は自分たちにとっても大きいし、でもそれがお客さんにも伝わるかな、その感じは。まあ、僕が作るものとしてはなるべく誰も見たことないもの、それは見た人が未来感を感じてくれている要因なのかなと思います。テクノロジーの力を借りた方が目に見えなかったそういう思いとかが見えてくるような気がするっていう、まずは主語は誰が何を使ってっていうことがの主語の方がどんどん大きくなっていったらいいなと思っています。おしゃれにとってはすごくリスクがいいけど、そうしたらもしかしたら新しい道が開けるかもしれない。今まで自分たちが見たことないものが開けるかもしれないっていう。